カゲッチンです。イーソにやってきました。強風10メーターとか11メーターとか最大ね、風浦を探して今やっと、磯に降りてきたんですけど、微風やね、とこ見つけました。それとね、今回ちょっと面白いリールがねちょっと持ってきたんで、ダイレクトリールなんですけど、これも1対1のベイトリール、これでちょっとね今日は初めて野猿やりたいと思います。前はオールドのフルーガーとかいうような古いダイレクトリール持っててね、それを使おう思ったんやけど、なんかなくてね、家に同じ買うんやったらダイレクトリールの中でも一番ええの買おう思って日本製のやつを買ってきました。 BP ベイトのねリボルバーの424デラックスいうやつで、多分ダイレクトリール出してる中で一番いいクラスのやつじゃないかなと思って、ちょっと編集長に無理言うてね買ったんですけど、これちょっと楽しそうなんで今日一日これで行ってみます。まあまあ風やな。よし、うまいこといくかな。ええ感じやね、フィット感も。よし、ここやないとまあまあアジ大きくなってきたね、ちょっとずつ。はい、リール楽しみやね。よっしゃ、試し投げも何にもしてないからね。どないやな、どないやね。これバックラッシュしたらあかんなんな。ちょっと締め気味で。磯竿にダイレクトリールってやな。あ、ミスった。まあいいか、これで。でこの状態でこれぐらいで締めときは大丈夫なんで、今からちょっとだけ沖に入れてもらいます。ちょっと飛ばんすぎたな。投げ直しや。糸巻きすぎかな。いい感じ。とこ行った。もうちょっと糸を少なめにしてもいいな。
のとこが。やべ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 。手袋飛んだ。いやくそ。出えへんやんけ。もう手袋これべっちょべちょやん。これもう俺のやつや。最悪や。いけたいけた。手袋べっちょべちょやんこれ。地獄や。よかった。もう一個あるよね手袋。左。あ、よかった。なかなか混んですね。来てほしいんだけどな。明るいうちにね来てほしいんやけど。2時が満潮で今3時です。入ってくると思うねんけどな、ここ以下で6度。寒いわ。とりあえずこいつで1匹釣りたいんやけどな。風が収まったんでね、移動してきました。野猿で場所移動はちょっとしんどいですね。ここから夕間詰め頑張ります。汚いて。遊んだら流して帰れ。はあ、なんかもうほっとるしほんま。うわ、全然来てくれへんや。もうええって。こういうの一番気になるんだけど、何に使ったやつやねんと思うわ。おお、雪降ってきたか。雨か雪か。危ない危ない。どっち行った？こうか。最悪や。なんかおかしいなっとるぞ。うわぁ。どうなっとるんですか。
よいしょ。ゴムどこ行った？ここのキャップがないな。なくしてもうたか。来ました。来たで。しかも左の方に。嬉しいわ。まあまあ普通サイズやな。そんなちっちゃくはない。よし、とりあえずネットマウント、よし、集中します。ダイレクトリール初めてのあたり。これ磯にかかってもうた。磯にかかってもうたかもしれないな。これウツボなんか変なにかかってもうてたな。これ取れたけど取れた。どうなってる？どうなってます？離したかな。離したっぽいな。なんか頼むわ。なんか雨降ってきたな。雨ちゃうんかこれ。おる。ウツボちゃうんかい。根にかかっとるん。ここ荒いんやな、根が。どういうこと？いや、ウツボじゃなさそうやな。リーダー綺麗な。どっか吸ってたな。うわ、風が急に向き変わったな。これ右から左へ横風になってきたな。これはちょっときついな。さあ、ほっ飛んでいきそうやな。今日はダメやな。これ場所移動せん方が良かったな。あっちやったらまだできとったかもしらんけどな。しゃあないわ。今日は帰ります。釣りになりまへん。